皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのトシです。今日は中学1年生の数学、作図の応用で角度を作る、角度75度と、それから105度、135度の角度を作る方法について説明してみたいと思います。角度を作る方法はいくつかありますので、ここで紹介するのはそのうちの一つだと思ってください。ではまずこの75度という角度を作ってみたいと思います。75度どうやって作るかというとき、60度プラス15度、これを作るというふうに、まず考えてみましょう。ここに直線があって、ある点を取ってここに垂線を引いて90度ね、の角度を作ります。ここに、垂線を引きますね。この点に垂線を引きます。ね、皆さん垂線の引き方覚えてますよね。いきますね。ここからも同じように引きます、ね、こう引いたら、定規を使って線を描きますね。ここですね、ぶつかります。ここ90度ですよね、垂線ですから。まず90度の角度ができました。次はどうするかと、今度はこちらに60度を作ってあげます。60度というのは正三角形を作る、こう考えればいいんですね。正三角形の作り方、ちょうど、ここの長さありますので、ここと合わせて同じ長さで、ここに線を引くとね、これすべて今ここの長さとここの長さとここの長さ全て同じですから、ここを結んであげるとね、まあここにちょっとね、分かりやすいように点線でどんな風に作ったかというのをイメージするように、これ点線で書いておきましょうと。ここの部分正三角形ができていますから、ここは60度ということですね。で、90度のうちここ60度ですから、ここは残り30度と、この30度の半分が15度ですから、ここに15度の線を引けばここからここまでが75度というふうになりますね。つまり30度の角の二等分線を引いてあげます、ね、30度の角の二等分線、ここに針を置いて、あ、ちょっとずれちゃいました、ちょっと、で、ここに針を置いてこうですね。そうするとここにね、30度のところの角の二等分線ができましたね、角の二等分線ですから、見えますか ね、ここをこう結んであげたら30度の半分ですから、ここは15度ですね。ということはですね、つまりちょっと大きく書きますけど、ここから15足す60度で、ここの角度が75度、ね、こんな風に75度の角度ができました。次は、105度、ね、こちら105度を作ってみたいと思います。105度ですね。105度、こちらも、同じように垂線ね、を引いて
100度どういうふうに作ればいいかと。これ45度足す60度ね、こういう角度を作ってあげようと。45足す60で100度になりますよね。じゃあ45度ってどうやって作ったらいいか。45度は90度の半分ですね。ですからまず最初にこのカッコ1と同じように垂線を引いてあげますね。ここに点を取って垂線をここに引いてあげましょう、ね、垂線を引きますね。ここに垂線を引きます。垂線でここで90度ができるわけですね。ここに90度、これができるわけです。90度がここにできましたと。ここ90度ですね。90度の半分、これが45度ですから、この90度の角の二等分線を書いてあげましょう。90度の角の二等分線を描きます、こちら側にこう、こちら側にこうですね。これで90度の半分の角度ができたわけです。つまり45度ができたわけですね。ここにね、ここに45度ができましたと。ここに45度ができましたと。ここはこれ45度ですと。さあ45度ができたら、ここからこちら側に60度を作ればいいわけです。あれ60度、これ60度を作るとき必ずね、正三角形を作ると思ってください、ね、正三角形作ればいいと。ではここに60度作りますね。じゃあここにこう針を置いてこうと。で同じ長さでこうと。できましたね。さあこれを結んであげましょう。これを結んで、今ここでぶつかってますから、ここからここまでですね。ここ、ここまで。さっきと同じように、どこで正三角形ができているかというのを点線で書いておきましょう。ね、皆さんは書かなくてもいいですよ。皆さんが分かりやすいように、ここに正三角形ができていますよと。ここに正三角形ができています。ですからここは60度ということですね。ということで、45度プラス60度で、ちょっと外側に大きく書きます。60度プラス45度、ここの部分に105度の角度ができています。よろしいでしょうか、ね、ここに105度ができました。じゃあ最後の問題、135度、ね、こちら135度ですけど、これをどうやって作るか。135度ってよく考えると 180-45、これがイメージできれば、ね、垂線を描いてこちら側に45度作ってあげれば 180-45 で、ね、描けそうですよね。じゃあ同じようにコンパスを使って、垂線を描いてあげましょう、ね、垂線を描いてあげますね。
まあ、ここで水線ね、何回も書いているんでね、水線の書き方、この問題だけで覚えちゃいますね。水線書きますね。さあ、ここに置いて、針を置いて、このスッと、ここに針を置いて、スッと。で、ここで、コンパスの交点ですね。が出来上がりました。じゃあ、ここの点とこの交点を結んであげましょう。ね、結んであげます。こういきますかね、書きづらいので。こういきますね。そうすると、こちら側が90度。もちろんこちら側も90度ですよね。で、こちら側の角の二等分線を書けば、ここに、こっちが45度、こっちも45度になるわけですね。90足す45で、ここに135度ができるはずです。では、ここの角の二等分線を書きましょうね。ここの角の二等分線を書きます。ここに書きます。はい、ここの交点とこの針を置いた中心、ここをこう書けば書けるかな、こうですかね、こういけば、ね、結びましたと。さあ、できました。こちらが90度ですよね。ここに90度の印がありますね。で、こちらが45度ですね。90足す45ということなので、ね、分かりやすいように、ここからここまで。45足す90度と。ここで135度の角度が完成しました。よろしいでしょうかね。皆さんはどうぞこの動画を参考にして、教科書や問題集の問題に取り組んでみてください。今日も最後まで見ていただいてどうもありがとうございました。ではまたお会いしましょう。さようなら。